私娘が3人いて、真ん中の娘が、心臓の病気を持っているんですけれども、そのオペを2回3回繰り重ねていくうちに、本当にこれで良くなるのかなとか、オペの、合併症ですとか、その後のことがどんどん出てきてしまって、入院している時に人工呼吸器をつけることがあって、その時に鎮静剤を10倍、解熱剤を10倍という、ありえない過量投与をされてしまった時に、何かこう西洋医学じゃないものはないだろうかという方法を知りたくって、たくさんたくさん検索したりして、ホメオパシーっていうものがあるんだなと知って、あ、これだったらもしかして少し光が見えるかもしれないと思って、はい、来てみました。もちろんキットのことを少し学んでこれたので、家族や自分の急性症状にどんどん使うことはもちろんですけれど、私の考え方とか生き方とか、本当に先生がおっしゃってたことそのまんまですけど、自分を愛さなきゃ人を愛せないって先生がおっしゃってたので、もうそういう自分の在り方の方を多く見つめさせていただける時間をもらったなと思っています。授業のたんびに、先生これ分かりません、あれが分かりません、うちの家族どうですかねとか、ちょこちょこ聞きに行っても、それはこうだよって温かく教えてくださったり、まあ太郎先生の相談会にもかからせていただいてるんですけれど、あ、私こんなんでもいいんだって教えていただいて、とってもつらかったねってこういたわってくださったりとか、もう本当先生が「ファミリーホメオパスコース」作ってくださって、こうたくさんの出会いをくださって感謝しかないです。やっぱりこう家族のこととか気になってることがあったら絶対に来た方がいいと思っていて、ああ今までの起こったことはこうだったからなんだって納得できる部分が絶対にあって、もうそしたらなんか、この時間が本当愛しいというか、ありがたかったなって、もう今は感謝しか本当になくて、飛び込んでみることって大事なんだなって知りました。なので、どうぞ入ってくださいねと